シリーズ3日目の戦いです。サンライズ Z 戦予選の第5レース、1号艇渡辺浩二、2号艇川上武史、3号艇山口修司、4号艇川野真也、5号艇中谷隼人、6号艇米丸の絵、以上のメンバーです。インは4戦3勝の1号艇渡辺浩二です。今日はこの1回乗り、さあ逃げて4つ目の白星といきますか。横2コース、勝利を挙げまして上位着です。2号艇の川上武史、3コース3号艇の山口修司、2日目の外枠は競り合いものにし3着2本としています。3手引き、角の位置に4号艇の川野真也、5コースはドリーム含めオール2連帯です。5号艇の中谷隼人、2日目は白星も挙げています。そして大外、高モーター乗りこなしている女子レーサー6号艇の米丸の絵、体型3対3です。コース取り内側から1番2番3番4番5番6番の並び、スタートしました。サンライズ Z 戦の第5レース、ダッシュ3人勢いよく出ていきます。さあ1マークの攻防戦、イン先前1号艇渡辺浩二をまくっていく4号艇の川野真也、差し込んで6号艇の米丸の絵、向こう正面4号艇の川野、1号艇渡辺、6号艇米丸、この3人のトップ争いです。スタートは前提正常でした。さあ2マークの攻防戦、最内6号艇の米丸が先行体制、握った4号艇の川野、1号艇はちょっと行き場なかった、振り切ったのは6号艇の米丸の絵、単独トップ、4号艇の川野真也が2番手、その後ろ3番手は3番1番が設定、レースは2周目です。先頭6号艇の米丸が向こう正面、2番手に4号艇の川野、3番手3号艇山口が回って打ち狙う1号艇渡辺、3番手は3号艇の山口修司がリード、上位3艇が6番4番3番です。2周2マークからホーム側、先頭6号艇米丸、2番手が4号艇の川野、3番手3号艇の山口、上位3艇は6番4番3番、レースはこれより最終周回です。後続が1号艇渡辺浩二、5号艇中谷隼人、2号艇川上武史となっています。最後のバック先頭で抜けるのは6号艇米丸の絵、2番手に4号艇の川野真也、3番手が3号艇の山口修司、上位3艇は6番4番3番、このまま入ると3連単のオッズ27万円を超えちゃいます。最終コーナー先頭は6号艇の米丸の絵、2番手に4号艇の川野真也、そして3番手は3号艇の山口修司と折り返してビッグ配当です。先頭6番五輪、4番五輪、3番五輪、1番五輪、2番5番五輪、以上前提五輪しました。第5レースの確定は1着6番、2着4番、3着3番、以上でした。